ヶ崎小学校ですね。これは梅の花？何の花ですかね。にしても色が綺麗ですね。で、5月に入って、まあまだ4月か、4月になって山の方も緑が綺麗になってきて、新緑の春という言葉がふさわしい感じですかね。さあ、でも日本の街、まあ、今ここは田舎の方なんですけど、松ヶ崎の方、やっぱり海外と比べるとすごく治安がいいっていう言葉をよく聞きますね。なんでこんなに静かに街が整っているんだろうみたいなことを言われる方も多いみたいです。そんなに多くの人から聞いた話ではないんですけど、まあ、そういう話はよく聞きますね。はい。これこうやって一本路地裏に入ってみたら、全然、ね、車の多い通りとは違って閑静な静かな空気が漂っているっていうのがよくわかりますね。はい。いやー、でも山綺麗ですね、本当に。この4月に入って一気にこう芽吹いてきて、緑がねすごく美しいですね、本当に。本当美しいですよね。桜です。でもあんまりこういう住宅街に入っちゃうと、どうしてもこういう動画を回すのに気を使っちゃいますね、本当に。映したらいけないとかないと思うんですけど、やっぱりもう映されたくない方もいらっしゃると思うし、ね、で、さあ、これが宝ヶ池スポーツ広場ですね。テニスコートや、まああいった運動場いうのがいくつかある。宝ヶ池や、ここら辺に住む人たちのそういうスポーツができるような広場になっているって感じですかね。いや、やっぱ春になってくると皆さん着る服もちょっと明るくなってくるような、そういう変化っていうのを感じることができます。子供たちも野球して楽しそうですね。これが京都の子供たちですね。やっぱあったかいですね、本当に。自分今サンダルなんですけど、上のパーカー着てトレーナー着てるからか、めちゃめちゃあったかいですね、本当に。今日はね、ちょっと上の方行って宝ヶ池、まあ、そこら辺を回っていきたいなというふうに思ってるんですけど、いや、いいですね。休日みたいな時間の過ごし方ですね、やっぱり。いやテニスですね。自分も中学校3年生、15、6歳の時ぐらいまで公式テニスをやってて、で、団体戦でなんですけど、全国大会まで行って、ダブルスで中国大会、地方の大会まで行くことができましたね。はい。懐かしい思い出ですね。
暖かい本当に。5分過ぎたんで一回切りますね。